初ベビーカーお散歩。成長曲線結構そのマックス。タンちゃん、あこの度、はい、金髪にしました、はい、生まれてきてくれてありがとう、育てさせていただいてありがとうございます。すごいな。ちょっともうお散歩行こうと思ってたんだけど、うん、どうした？あの、うん、洋服びしょびしょになるぐらい履き戻しと、うん、はい、くしゃみとうんちを今したので、ちょっと出られません。ちょっと、はい。ねえ、出かけになってね。はい、どう、すっきりした？ねえ。これもきっと育児あるあるなんだね。はい。ちょっとまだ出られません。あと10分ぐらい出られません。はい。はい。ねえ、ちょっと初めてのお散歩、はいはいはい、今から行きますけど。はい。なかなか、あ、まだしてます、うんち、はい、うんちしてる音。ラップ音ではございません。決まってる決まってる。ラップ音でもゲップ音でもなくて、顔が決まってる。うんち音。YouTube 初じゃない？決まってんね。初ってことはねえか。決まってんだね。はい、とりあえずじゃあのお洋服を買いましょう。あ、そうか、びしょびしょになったんで。 OK。ようやく準備が整いました。よし、よかったね。それでは今から初めてのお散歩に行きたいと思います。行こう。はい、はい、行きましょう。はい、おはようございます。おはようございます。バチョフ、ようこそ。はい、もう可愛すぎて抱っこしてくれてたね。はい、愛おしさしかなかったですね。ね、今日は、はい、あのこのですね、ベビーカーを買いまして、はいはい、で、初ベビーカーお散歩。初めて初ベビーカーお散歩です。はい、はい、どう、ご機嫌そうじゃない？めっちゃご機嫌。おとなしい人形みたい。ねえ、眠いね。で、これまだ外に出してない時に家の中でちょっとうろうろ走らせてたんだけど、はい、めちゃくちゃ相性いいのか、はい、めっちゃ寝るよね。うん、そう、ベビーカー、ベビーカー、そう、ジャンポケ太田さんがくれたユラリズムより寝るわ、はい、申し訳ないけど圧倒的に、圧倒的に、太田さんすいません。あ、この子にはっていうね。そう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 、あのもちろん個人的な意見でございます、うん、はい。で、このベビーカーはまあもちろんタンちゃんがこれがいいって選んだんだけど、このここね、白がもう絶対すぐ汚れるからっていう話になったんだけど、もう可愛さ重視でしょ。まあね、まあね、テンション上がるものをちょっと選びました。うん、そんな汚れないでしょ。いや、でも早速さっきなんかソースみたいなのついててさ、二人で一生懸命こう、それも子供の汚れじゃなくて私たちの汚れ。そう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 、そうなんですよ。でも意外とその履き戻しとかって白だから、うん、その白が目立たないよっていう意見もあるから、ね。そうね、可愛いから白にしてるから。こう履かないけどね。こっち、あ、こことかですね。あ、そう、あ、眠い眠い。はい、はい、はい。そうなんです。だからもうこれは正直もう奮発して、はい、このベビーカーをね、このベビーカーにしたわけだけど、はい、あのたまたまね、僕らがちょっとこう移動で、あの広尾、東京都のもう高級住宅街というか、はいはい、広尾をね通ってたわけですよ。はい、そしたら。やっぱこのベビーカー買った身としてはさ、ベビーカーを引いてる人をさ、何使ってるかなって見るわけ。はい、そしたらもうほぼこれ、90% 人気。そうだね、人気、めっちゃ人気。でもこの色はいなかった。あ、そうだね、はい、かぶってない、かぶってない、はい、はい。そういえばこの色はいなかったで思い出しましたけど、タンちゃん、あ、はい、この度、はい、死ぬまでにやりたいこと、10のことの一つである、はい、金髪にしました。いかがでしょうか。大丈夫。はい、めちゃめちゃ似合ってますね。やったー。一応あのビフォーアフターの動画も撮ってますんで。そうなんですね。はい、これが金髪に、行く前のタンちゃんと行った後のタンちゃんです。どうぞ。はい。はい。Are you listening?金髪お披露目。はい。変わった。どう？いや、ド金髪だね。ね。ああ。え、どう？
おーい。おい、ポーズ古いんだよ。え、どうどう。あ、可愛いと思うよ。てか見慣れないやっぱ。俺今さ、長野めいちゃんが金髪なの知ってる？おー、知らない。長野めいちゃん金髪なのよ。でめっちゃ可愛いんだけど、うん、やっぱ全然見慣れなくて、うんうん、その感じ。いい意味なのか悪い意味なのか。いやいや、長野めい、今をときめく長野めいと一緒の例えよ。見慣れたらいいかも。いや、かわいいかわいい。おー、うん、いや、どう自分的には。うん、いい感じ。あー、テンション上がる？上がる上がる。はい、皆さん、はい、いかがですか。ちょっとコメントでね、欲しいね。コメントなんか、ね、いや、いいのいいの、もうね、似合ってなくても思い出作りだから。自分がやりたいことだもんね。そう、うん、でもちょっと一回抱っこしよう。あ、でも思ったより、あの、自分的には違和感ない。もがみもがちゃんをイメージ。はい、まあ、髪型も相まってね。はいはいはい、もがみもがを、もがみもがちゃんイメージで。あ、でも、あの、昨日家で見た感じよりも、うん、外で見る方がめちゃくちゃいい。なんかちょっと、なんか苦笑いだったよね。いやいや、そんなことない。なんか苦笑いっていうか、やっぱ見慣れなさすぎて、うんうん、で、またさ、家の中のこの光の感じとちょっと見え方が違ったというか、うん、あと、まあ、部屋着だったしね。すごい似合ってる。あ、ほんと？マジめっちゃ可愛い。昨日と全然違う。昨日はさ、なんか、え、自分的にはどうなの？いや、可愛いって言ったじゃん。似合ってるよって言ったけど。ほんと？でも髪の毛が死んだ。そうだね。初めてのブリーチ でストレートパーマかけてるんで、できればやりたくないって美容師さんが言ってて、うん、まあ、ストレートパーマかけてるところがね、もう触ったことのない質感。今までやっぱ結構サラサラを維持するように頑張ってたから、うん、なんかね、チリチリだけどいいの、別に思い出作りだから。でも本当になんか金髪って下品になる時あるじゃないですか、うんうんうん、がないって。やっためっちゃ喜んでる。めっちゃ喜んでる。美容師さんとめっちゃ相談したもん。事前に LINE でやり取りして、うん、美容師さんがなんかリハーサルみたいなのもやってくれて、これ、かわいくない？手？あ、はいはいはい、胸ぐらつかまれてる。ヤンキーだ。怖え。寝たね。で、ベビーカーじゃ寝なかった。寝てて手つかんでるんですよ。寝てつかんでる、かわいい。でもベビーカーじゃ寝ない時もあるんですか。1ヶ月検診行かれてたということで。あ、どうでした？そうです、はい。昨日、一昨日？昨日、昨日か。1ヶ月検診行ってきて、生まれた時が 3508g、うん、で、昨日体重測ったら 4900 ちょっと、うん、だから、1.4kg ぐらい。すごい、1ヶ月で重くなってて。そうで、身長も 3cm ぐらい伸びてるのかな、うんうん、とても健康だそうで。順調に順調に、はい。成長曲線っていうのがあって、なんか、あの、結構そのマックス成長曲線の正常範囲のマックス、3500からまあ5キロ近いっていうのはもうすごい大きいよね、うん、そう。昨日もノンスタイルの石田さんと話してて、うん、石田さんちも3人お子さんがいらっしゃるから、うんうんうん、なんか1回体重減るとかも、あ、そうだね、ね、あるらしいけど。あ、あるよ、あの、生まれた直後は減ったんだよ。あ、そうなんだ。そうそう、この子もちょっと減って、うん、でも順調に戻って退院。なるほどね。そうそう。へえ。で、あと1ヶ月検診も終わったんで、今日から沐浴じゃなくて一緒にこう、ね、チャプンって入れるんですよ、ね、楽しみだね。めっちゃ楽しみ。なんかさ、あの、沐浴の時も、うん、浴槽に入れるとなんかすごい気持ちよさそうにさ、うん、するじゃん、こう、用水を思い出すみたいな、うんうんうん、いやでも家じゃ意外とこうなってなかったんだけど、なんかもうって全身に力が入ってね、緊張して。病院だと結構なんかあーみたいな感じだったんだけど、でもお風呂広いからなるんじゃないかな、あの浮き輪つけて、うん、結構みんなが使ってる、よく見るやつ、首のね、うん、そうそうそう、うん、で、湯船なんか泳いで、うん、運動してもらって疲れて寝るみたいなのが理想、うんうんうん、そうね、うん。え、そんなにむしる、怖い怖い。蚊にちょっと刺される。マジ？でも大丈夫、俺はめちゃくちゃ出てるだけだから。初めての蚊に刺されるかもしれないけど、ね、やばいよ。やばいやばい。ベイビーちゃん、ベイビーちゃん、防がない。俺マジでさ、なんか
虫に絶対刺されてたまるかみたいなさ、うん、ママとか今まで見ててさ、うん、どんだけ過保護なんだよって思ってたけどさ、うん、そういうこっちゃないんだね。もうやっぱり、うん、なんかその変な菌が入ってしまう、あ、そうそうそう、とか、うん、病気になったら困るみたいな感じ。だからやっぱり親になって気づくとか知ることがめちゃくちゃ多くて、うんうん、日焼け止めもさっきすごいそう塗りたくったもんね。別にあの日焼けしてほしくないっていうか、なんか炎症起きたらどうしようみたいな感じかも、ね、うん、そう。だから本当に赤ちゃんのうちって、俺とかはさ、もう小さい頃なんか怪我とかしてもさ、唾つけときゃ治るよとか言って、うん、で結果レントゲン取ったら骨折れてたみたいな結構あったのよ、うんうん、でもそれってある程度成長してからそういう風になってるだけで、やっぱ赤ちゃんの時とかはね、うん、親も多分大事に大事にやってたんだろう。そうそう、予防接種ってね、ね、本当に。いやでもね、あの育てさせていただいてるっていう気持ちですごいね、すごいね、なんかだってそうじゃない、なんかさ、まあ、親に感謝って言うけど、うん、どっちかっていうとね、こっちが育てたくて育ててるから、ね、まあね、そうそう、だからもう産もうと思って産んでるしね。そうだからもう生まれてきてくれてありがとう、育てさせていただいてありがとうございますっていう、すごいお遍路行ってきたそうよ、もう別に私たちに感謝してほしいなんてね、うん、おこがましいです。じゃあちょっとまあここ人通りも全然ないんで少しお散歩しようか。うん、お散歩しよう。うん、ベビーカーに乗っけて。寝てるけど。うん、寝てるけど。ねえ、かわいいね。よかったね、かわいいって言われてね。ビジュいいですね。ビジュいい？初ベビーカー推しじゃない？初推し。うわ、これママのベビーカーデビューですよ。初尽くしですね。初尽くし。今日本当に初外出、初ベビーカー推し。初ベビーカー推し。うん、はい、動きましょう、動きましょう。動くよ。おー、怖い。なんかさ、あ、どうですか。出ますね。おれれれれ。はい。どうでしょうか。雨降ってきた。初遊具。変な人、暇を持て余した変な人。目開いてんの、ちょっと。はい。軽いな。めっちゃ速い。この状態だったらスーパー行ける。あ、でも抱っこして畳んで買い物しなきゃいけないか。そうそう、無理だ一人では無理だ。なんかさ、生まれて1週間経って病院退院した時に家に連れてくる時に、はい、まあ、タクシーで来たんだけど、タクシー降りて、でマンションの俺の部屋まで、うちの部屋までこうやって抱っこでこう行くわけ。なんか2人ともさ、なんか本当につまずいてこけて、はい、バーンとかって落としたらどうしようみたいな、こうやって外出んのは本当に初めてだったから、その時めっちゃ緊張したよね。緊張してたね。こけないようにしなきゃとか言って、私は一人で刺したら鉄骨って一人でこけてたからそうそうそう、怖かった、持ってた何もないところで、あっとか言ってなおいおい確認しながら確認しながらでもたくましくやっぱ育てたいから、俺はもうやっぱもうライオンの子じゃないけど、こうたくましく育てる。もちろん小さいうちはねあれだけど、うん、もうちょっと大きくなったら泥んこまみれになったりとか、そうそうそう、とか本当に地元の新潟の魚沼市に連れてってもうわーっとこう走らせて、うん、ボール遊びさせて、そう自然と触れ合いをさせて、なんかさ、モデルさんみたいに育つかもしれない。モデルさんみたいに育つ、綺麗に、もう美女がいいから
親バカ美女がいいからさ、そんな泥んこ遊びとか似合わない感じでスラッとさ、いやいやいや、スラなんかな、スラッと泥んこ遊びさせてるだから俺はたくましく育てる、甘やかさない。でもちょっと雨降ってきそうだから三星雨とかほら危ねえから帰ろうか久しぶりに聞いたよ。確かに三星雨ほらもうガチガチガチでガチガチカホゴ帰りましょう、帰ろう帰ろう帰んの、うん